吹雪テトラ。どうもこんにちは、吹雪です。前回水槽セットを購入し、発売前に新作外掛け式フィルターを買いました。今回はしっかり見ていきたいと思います。果たして使えるのか。僕が買った外掛け式フィルターはこちら、ジェックスから発売されております、スリムフィルター DCX-SS1-S2。 旧機種との比較です。幅、奥行き、高さ、すべて同じです。小さい方の SS1 は流量が30リットル毎時増加、 S2 は流量42リットル毎時増加。消費電力は小さい方は 1.85 ワット低下、 S2 は 1.7 ワット低下ということで、流量が多少アップして消費電力が低下しました。 JEX 極性 4DC ポンプ搭載、スリムフィルター DCX、 淡水海水量用 SS1、 適合水槽水容量12リットル以下、 DCX ポンプ採用、極性4、省エネ、動作音約 16% ダウン、消費電力約 57% ダウン、最大流量約 38% アップ、柔らか水流でメダカ金魚に最適、ワンタッチろ過剤交換。側面でございます。流量調節機能、活性炭マット1個入り、優しい水流を作る波型突出口、極性4省エネ DC ポンプ、ストレーナースポンジ、ポンプへの異物の侵入を防ぐディスク型インペラー採用、フレームレス水槽、一般的な枠付き水槽どちらでも取り付け可能。裏面でございます。本製品には USB アダプターは付属していません。当社純正品もしくは市販の USB アダプター DC5V 1アンペア以上をお買い求めください。ご使用方法ということで、水容量12リットル以下の水槽を用としてご使用ください。水槽内高さ15センチ以上、底砂がない場合、水槽内幅15センチ以上、枠幅12ミリ以下の水槽でご使用ください。専用ろ過剤のご案内ということで、ろ過剤の交換は JEX スリムマットシリーズをお買い求めください。対応するろ過剤の一覧はこちらということで、 QR コードが載ってます。公式サイトに使用が載っていなかったので、ちょっと使用の部分も少し見ると、適合水量は12リットル以下、定格電圧、電流、消費電力は DC5V 0.15A、0.75W、アダプター使用時の消費電力は AC100V で 1.1W、流量は 2.9L/分。この50と 60Hz という表記がないので、おそらく同じだろうということで、60で算出したやつを先ほど見ました。高度長は10センチ伸びて 1.5 メートル、原産国は中国です。安全にお使いいただくためにということで、本製品は屋内繁殖飼育専用です。他の目的、屋外では使用しないでください。こちらはチェックスから出ております。続いてアクアリウム用品ナンバーワン、淡水海水量用 S2 25リットル以下、専用ろ過剤2個付き、動作音 25% ダウン、消費電力 36% ダウン、最大流量 40% アップ、 USB 電源 DC5V 1アンペア以上、本製品は USB アダプターは付属していません。水槽内高さ20センチ以上、底砂がない場合、水槽内幅16センチ以上、枠幅12ミリ以下の水槽でご使用ください。ポンプへの異物の侵入を防ぐディスク型インペラー採用、定格電圧、電流、消費電力は DC5V 0.25A、 1.3W、 アダプター使用時の消費電力は AC100V で 1.9W、 流量は 4.2L/分です。こちらも JEX から出ております。それでは開けていきたいと思います。イデオスリムフィルター DCX-SS1-S2 オープン。おー、袋に入ってるね、今説明書読んだんですけど、ほとんど同じです。何が違うのかというと、ここの波型突出口、確か旧機種はこういうのついてなかったように感じます。 SS タイプは活性炭スリムマットだけ、 S タイプはスリムマットとバクテリアマット、 M タイプはスリムマットが2枚、バクテリアスリムマットが1枚、 L タイプはスポンジスリムカセットというのが入ってます。大きさ変わってないんで、多分突出口ぐらいじゃないですかね、変更があったのは。 M は35リットル以下、 L は60リットル以下、流量は 4.8 リットル、でかいやつは6リットル毎分。 SS1 です。だいたい手と同じぐらい、ろ過装は少し黒みかかっていますが透けています。真ん中に水平調節器を取り付ける穴が開いてます。1箇所、蓋は白と銀色、左側には JEX、 右側には型番が書いてます。丸み帯びたデザイン。コメントで蓋どうなってるか知りたいですって来たんですけど、これどうかな、変わってるかな。深さは浅めです。大きさは全く変わっていないので手が入らないんですよ。ってことはここに汚れ溜まるんですね。フィルターって汚れどんどん吸収するんですよ。汚れって重いから下に蓄積するんですよね。でこの側面とかはしっかり洗えても、一番下のここを洗わないと、こうどんどんヘドロとか、まあ最初水垢が溜まるんですけど、そこから汚れが蓄積して酸素がだんだん行き渡らなくなって、ここで嫌気性バクテリアが湧いて、あれ魚に白点ついてるなみたいなね、そういうことになるんで、できればね、もうちょっとここ半分で分割できるとかね、もしくはここもう少し広げてくれないと、ここ洗えないんですよ。ここパイプを取り付けるところは2箇所出っ張りあります。波型突出口です。
ここボコボコになってます。ここ直角90度じゃないですね。少しこうカーブを描いてます。スリムマット活性炭です。これ1枚でろ過しろっていうことなんで、おそらくメダカ1匹は限界やな。これね、中に活性炭入ってるからすぐダメになるんですよ。活性炭でリンを放出するんでね、苔が発生しやすくなるってことで、2週間に1回に交換しないといけないから、ジェクスは儲かるんだけど消費者は痛いっていうね。普通にもう自分の好きなあの露材、まあ、この間紹介したあの安いアラメマットあるじゃないですか。あれを切ってこの中に入れたいとかね、あれで十分ですよ。こういう純正マットって値段高いから、こんなバカ正直に買う必要はなくて、どうせ大したことないんだから、あの安いねアラメマット、あれハサミで切ってここに詰め込むだけでね、それでいいですそれでこんなのにね、生物同化求める方が頭おかしいんで。あとは水中ポンプパイプ水平調節器です。今作も水平調節器は丸です。これ力が逃げるから、頼むからことぶきみたいにつまみ型にしてくれって言ったんですけど、なぜかこの回しにくい水平調節器、なぜか10年以上前から同じ形です。こちらがパイプ、あ、取れます。ここ取れるのでホースブラシを使えばしっかり洗えると思います。コードホルダーというパーツがつきました。こんな感じで外せます。コードホルダーに給水パイプはくっついてます。でこの給水パイプは伸びないです、固定型。別売りのこのような USB アダプターっていうのがあるんですけど、これを使うことでこの水中ポンプを稼働させることができます。水中ポンプの上から電源コードが伸びてます。 1.5 メートルあるコード長で、ここに USB のやつがあるんで、ここにこれをこう刺すと、コンセントに挿して電源をつけると回転する。水中ポンプかなり小さいです。水中ポンプ幅5センチ、高さ5センチ、奥行きは 2.8 センチ。あらかじめストレーナースポンジがついてます。これはチャッチーです。弾力性もない。ストレーナーの穴の大きさは約2ミリです。下の方は穴が開いていないです。外すことはできます。横には外し方のシールが貼ってます。裏側には最低水位線が書いてます。このライン以上に水を入れてください。見づらいんですけど、ここに出っ張りがあって、指引っ掛けると簡単に取れます。あ、いいね。ピンセットで取り出します。羽は3枚で色は黄色、インペラは細くはないです。これも使っていくうちに汚れていくと思うので、こうした100均のブラシで洗ってあげると流量低下を免れると思います。洗い終わったらインペラを上から入れます。キャップを取り付けます。でストレーナーを取り付ける。これだけ。見づらくて申し訳ないんですが、流量杖つまみの中央にオーリングがついてます。弾力性のある黒いオーリングがここについてるので、耐久性高いと思います。これいいっすね。こちらが S2 です。横幅が広いです。同じくろ過装は透けてます。残念。平らで水平調節パーツを取り付ける箇所は1箇所。蓋は中央が銀色で縁が白いです。丸みを帯びてます。活性炭マット、バクテリアマット、これが入ってます。バクテリアマットは3週間に1回。これもやはりこう大きさ何も変わってないので、こう手入んないですね。手入んないんですよ。手は洗えないっていう。活性炭マット入れるために結構溝が真ん中にあるんですよね。だこれのせいで、ね、洗いにくいんですよ。なんか別のロザ入れようとしても、結局ここが引っかかってね、入れやすいんだけど取りにくいっていう。保湿口はカーブをしていて波型です。ボコボコです。あと少しでかくなったパーツが入ってます。給水パイプが伸縮します。 SS1 と S2 はこんな感じ、だいたい同じぐらいだね。こちらが水中ポンプ、少し大きくなってます。ストレーナーも少し長くなってます。ストレーナー5センチ、水中ポンプ 5.7 センチ、幅は 5.3 センチ、奥行きは 3.2 センチ。水中ポンプの内径は 13mm。 同じように開けていきます。まずストレーナーを取ります。指を引っ掛けるところがあるので、ここで指を引っ掛けて取ります。これいいね。これ一番いいわ。取れやすくなった。でインペラーはこうか。羽は3枚で色は青です。こちらはやや細長い。左が SS1、 右が S2 です。磁石の部分が2倍になって、太さは変わらないな、まあ、メーカーによっていろいろね呼び方変わるんですけど、この真ん中にシールドがついてます。このシールドのおかげで異物が混入しにくい。砂水槽とかでも使いやすくなったということでございます。これもしかしたらアクアリスタの時代にあったかもしれませんけど、あ、でもここのディスクの深さっていうのはあんまり深くないですね。深さっていうか、ここの厚みが、テトラはね少し分厚かったんですけど、これ結構浅めです。浅めのディスク。あとシャフトは共に金属です。小さいやつも大きいやつも。それでは組み立てていきたいと思います。まずメインパイプの突起部を本体の溝を2箇所に合わせてセットします。こちらがメインパイプです。流量調節がついてる方を奥にして、ここに溝2箇所あるので、これ合うように取り付けます。次に水中ポンプを取り付けます。電源コードの位置が右の奥になるように、この向きで取り付けます。ただこれ下から上に取り付けるだけです。
メインパイプの横にコードホルダーがあるので、ここにコードを取り付けます。ここだけだわ、横についてないです。次に流量貯蔵つまみを最大にします。左側に回すと最大、右が最小です。これを一番左に回します。最後に水平調節器を取り付けます。これを回すことで本体を水平に保つことができます。下の方に書いてありました、スリム&ワイドろ過構造、従来のフィルターよりも厚みを36ミリカット、しかしろ過材面積約 1.3 倍、180ミリになったことで従来のフィルターよりもろ過能力が高いとジェクスは言います。奥行きをカットしないで幅も広がればよかったんですけど、ちょっとね、底部の掃除がしにくくなりました。左が SS1、 右が S2 です。 S2 の方が横幅が広いです。ストレーナーも下の方に来てます。奥行きは同じぐらい、突出口の幅は S2 の方が広いです。水槽に固定して壁にくっつけました。壁との距離は5センチです。5センチ以上空間があれば後ろに取り付けることはできると思います。 S2 の場合は同じく5センチです。こちら20センチキューブ水槽です。これにSS1 を取り付けます。黒い水平調節器をこう回して、本体と水槽が水平になるようにやってみると、まずめちゃくちゃ安定感がないです。これなぜかというと丸いから。八角形だと水平部分があるんですよね。丸くない部分があるんで、丸くない同士でこうガチャってくっつくんですよね、この定規みたいに。だからしっかりこう本体を固定することはできるんだけど、これ水平調節器が丸いからこう全然安定しないんですよ。ただし本体と水槽のここの幅が広いので、水平に保った状態で下の水平調節器を回さなくても簡単に取り出すことができます。だから着脱は簡単、全体はこんな感じ、非常に可愛い。まあ20センチキューブだったらこれでもいいと思いますけどね。伸ばしていない状態で底部から5センチです。 S2 もなんと20センチキューブ水槽に取り付けることができます。もちろん安定感は最悪です。ストレーナーもギリギリです。ただこれはね、さすがにストレーナー下すぎるので、この S2 以上は30センチ水槽以上で使うことをお勧めします。あとこれ水中ポンプの主張が結構あるね、この小さい水槽だと。隙間はとても広いです。この太い端が余裕で入ります。こっちが SS1、 水中ポンプとここって結構隙間狭いことがあるんですけど、ここめちゃくちゃ広いです。魚が引っかかることはまずないと思います。20センチのオールガラス水槽に取り付けました。ただこれ見てください、この安定感のなさ、ね、今空気中なのにね、もう全然安定しない。これ水平調節器に意味がないからね、こうグラグラしちゃって、こう本体軽いのに水中ポンプちょっと重たいから、この水中ポンプ側に力いっちゃってるんだよね。あまりグラ、ほら取れる。初期の頃に私が確かブチ切れたと思うんだけど、このね、水平調節器すぐ取れるんですよ。外掛け式フィルターを背面側に取り付けたりすると、この下に落ちたらもう取れないですよね水槽リセットするときしか取れないんで、できればね、まあ、の水平調節器をもう一回見直してくれって言ったんですけど、全く見直さないっていう。今この 2,3 回ちょんちょんしてるだけですぐ落ちます。はい、30センチ水槽でございます。利点がありました。今水を入れて設置したんですけど、ほぼ満水ぐらい、この辺の水位にしたんですけど、最低水位線が低いです。シリコン菜箸の先の部分が最低水位線だとして、この辺なんですよ、ここら辺なんですよ。だからある程度水蒸発しても問題ない。あ、そしてこれあれだ、これすげえいいわ。あ、これここ伸びるんだわ、ここのパイプ、ほらこっちの給水パイプが伸びるから最低水位線がどんどん下に行くわ。ものすごい小さい外掛けってこの時点でちょっと右側に傾いたりすることあるんですけど、これは、まあ、安定感はないですけど傾かないです。この点もいいっすね。予備水は不要のようです。電源入れれば勝手に水入ります。上から見た様子です。あまり圧迫感がないですよね。上部式フィルターと比べて上半分を覆うことないですし、スリムフィルターなのでフィルターの主張も少ないです。運命の時です。参ります。スイッチオン。ああ、静かだ。あ、すげえな、静かだ。今流量最大です。ちょっと待ってくれ、あれ静かだな。波型突出口なんで緩やかに水が流れてます。こちらが流量最小です。最小にしても水がちょろちょろ流れます。だから餌やるときは最小にして、餌やり終わったら
最大にすればいいです。ただね、本体が安定しないので結局これ両手で押さえてやらないといけないですよ。水入ってもめちゃくちゃ動くしね。はい、じゃあ一応流量最大の状態で蓋を閉めます。おー、ボーって言わねえわ。昔のスリムフィルターとジェックスアクアリスタのスリムフィルターは蓋したらね、ものすごいうるさいんですよ。それが改良されてる。本当に音静かだわ。メインパイプには振動伝わるんですけど、蓋はほとんど振動伝わらないので、あのガガガガガガっていう音が鳴らないです。あ、そしてフレームにほとんど振動が伝わってない。 SS1 流量最大です。波型突出口のおかげで洗濯機状態にはなっていないです。ただどれもカガダスポンジは停止していないので、水流にものすごく弱い生態は適さないと思います。ただし数値からは強いです。水面はほとんど揺れていないので油膜が発生する可能性はあります。めんどくさいけど、この蓋取ってこれ両手で押さえて、片手でいけるか、いけるか。こうやって流量最小しないとダメだな。流量最小にしてもガガガガガって音鳴らないんですよ。最小にすることによってカガダスポンジが停止します。餌やるときはこのモードがいいと思います。 S2 今設置したんですけど、驚いたわ。最低水線かなり下です。全面が開封しましたけど、こんなに最低水線が低いのはない。そして静かだよ。ゆっくり水が入るね。なるほどね。あ、ゆっくりだな。あ、ここ全然だわ。全然指痛くない。あ、ここ柔らかいです。ヒレの長い魚が突出口の下を通ったとしても全然傷つけないと思います。激しいやつって結構痛いんですけど、全く痛くないです。ボロクソ言おうと思ったのにな。まあ、静かだわ。くそくそくそ。流量最小です。これ水平な場所に置いてますよ。右側からしか水が出ないです。毎回これ水平じゃないですよってコメント聞けるけど、水平だから。さ、流量最小だとちょっと片方しか水が出ないです。最小の状態、あ、全然音なんないです。これすごいな。S2 の流量最小です。角型スポンジがそこの方に停止してます。餌をやるときはこれぐらいがいいと思います。流量最大です。最大にすると、やはり角型スポンジが動き出します。流量最小でもずっと吸い続けてるので、これはいいですね。いや、ふぶきさん、この底部に角型スポンジが停止していないから、これ水流強いじゃないですかと思うかもしれませんが、あの今これ指当てたところ痛くないんですよね。で、この突出口付近の角型スポンジを見ると、ひどいやつはね、ぐわって下がるんですよ。これを見てみるとふわっとした肉でしょ。だからこれ優しい水流になってるんですよね。突出口付近もほら、これがふわっといってる。ものすごく水流に弱いやつは無理なんですけど、多分メダカいけると思いますよ、これぐらいならば。で、水槽全体が緩やかに流れてないと苔生えるんですよ。よどみがあると、よどみの空間に嫌気性バキラが湧いて病原菌発生するんで、まあ、これぐらい柔らか水流で全体が動いてる方がいいんじゃないかと思います。もう全く振動ないです。ここはもう全然ないです。多分全メーカーの中で一番ないです。で、このもちろんこの下の床にもね、全然振動伝わんないし、メインパイプがちょっと揺れてるぐらいで、これほとんどないです。ここ横もないからね。
はい、今音を聞いてもらいましたが、とても静かです。ただ5分稼働させると少し音がうるさくなったので、もしかしたら経年劣化でシャフトが削れて音がうるさくなる可能性はありそうです。開封時の時点では静かです。ろ過装の動き、流量最大です。パイプは下じゃなくて上で終わってるんですけど、この空気の泡が下まで行ってますね。あ、ほら、ちゃんと行ってる。小さい加賀田スポンジもここに挟まってしまうってことは、ここにね、汚れが蓄積するんですよね。糞とかこの溝につきやすいから、こんな感じで引っかかって、だからこのろ過装は多分汚れやすいと思います。汚れやすいんだけれども、奥行きが狭いから洗いにくいっていう、こんなちっちゃい加賀田スポンジが挟まるぐらい奥行きがない。せっかくこんなに下まで行ってんのにね。循環は良くなったんだけど、狭すぎて引っかかるっていう。こちら S2 です。流量最大。やっぱりこれも下まで水がいってますね。やはり流量が 40% ぐらいアップしてるんで、ぐるぐる回ってます。ここを第一ろ過装にした場合、第二ろ過装、第三ろ過装がどうだ。ちょうど上の方はほとんど動いてないわ。縦にマットを取り付ける溝があるんですけど、溝っていうか柱が縦に伸びてるんですけど、この柱の間に穴開いてないんですよ。ここに穴開ければここの水が左から右に行くんですけど、ここは穴開いてない柱になってるんで、第一ろ過装はしっかり循環するんだけど、第二ろ過装と第三ろ過装が循環しないんですよね。だからここに活性炭マット入れてもあんまり意味がないっていうね。ほら、こっちはよく動いてるのにさ、こっち来たら動き止まるんですよね。ここなんか全然動いてないから惜しいな。ろ過能力は低いわ、残念ながら。一番小さいやつに関してもやはり真ん中、ここはよく循環するけど、こっち動いてないじゃないですか。この真ん中にメッシュないから、これ残念だな。ここだけだもんね、動いてんの。だここにセットできればよかったんだけど、できないから、まあろ過機としてはあれだと。フルチケットだから外側部分はいいんだよね。最低水線が低くできたり、波形突出口で緩やか水流になったり、あと振動が少なくなったから蓋を置いてもガガガガってならなくなったり、着圧も簡単だし、ただこの水平調節パーツが丸いので、こう本体が安定しない。そして内部やっぱり引っかかるので洗いにくい。なのでこの技術をあのラクラクフィルターに導入すれば化けそうな気はします。あれは洗いやすいので、DC、あれも DC 化すれば使ってみたいね。ただ音はもう全メーカーの中で一番静かです。そして振動ももうほぼないです。今の使っているスリムフィルターに、ろ過不足を感じない方は導入して全く問題ないんですけど、ろ過不足を感じている方は導入してもあまり変化は感じられないんじゃないかと思います。ということで今日もご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録お願いします。以上、ジェックススリムフィルター DCX SS1 S2 の開封及び比較と検証でした。ありがとうございました。バイ。